僕は小学校に上がってすぐに担任の先生にものすごい嫌われたんです。僕が信じていたことやばあちゃんが教えてくれたことは全部否定されました。僕の夢はお前なんかにできるわけがないって散々言われました。じいちゃんが撫でてくれた頭は先生に散々殴られました。で、僕はその先生が言っていた言葉を忘れてませんでした。これは人間の自信と可能性を奪ってしまう最悪の言葉です。でも人間は生きていくためにはどうしても自信が必要なんです。だから自信をなくしてしまった人の中には、お金で自信を買うようになって身を飾るようになったり、またそれを自慢しなければいけなくなったり、そのために人を見下さなければいけなくなってしまったり、また他の人が頑張ったら困るから努力を邪魔するようになってしまう人もいるんです。こういう人が皆さんの身の回りにももしかしたらいるかもしれません。でもその人たちは自信をなくしてしまったかわいそうな人たちなんです。その人たちが自分の自信を守りたくってしょうがなく他の人の自信を奪ってしまっているのかもしれません。